あの巣箱を全部下に変えてしまうやん、うん、あの梅雨が終わって、梅雨終わり、はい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 、そしたらもうあとはね、2、3ヶ月ほとんどほったらかし、もう今年、まあ、3月ぐらいから今5月の半ばですけど、どれくらい取れたですか？今ね、群れは25分ぐらい取っちゃうけど、はい、巣箱がもう足りん今からまだ取れますか？いや、取れる取れる取れる、今日も2つ仕掛けてきた。へぇ、余った巣箱があったけん、たまたま掃除して、うん、で金魚片あったけん、金魚片も置いてきた。で、今日で1つ分布あって、うん、今どうやろうか、さすっちゃない、たまには。俺なんもせんで刺された。やば。でもあの箱の準備が大変。あ、やっぱり20ともなればもう冬の間にどんだけ作らないかんかと。そうっすね。それもあの自分自信あるっちゃけど、はい、ほとんどこの箱じゃ入るって箱があるとですよ。特徴がなんすよ、マニアックっすね。これはだけその人その人のやり方があるけん、自分はこうしようああしようってそれでいいけんね。あんまりそのハニー工房であの群れ入りの巣箱を販売してるじゃないですか、はい、あれはその巣箱ですか？そうなんよ。おお、だけん、うん、そうじゃないと最初の群が取れんの。あ、そう。例えばあの冬の間に20箱作って、はい、じゃあ20で、まあ、足るかなっていうぐらいの感覚でしても、やっぱり始まってみれば足りん、うん、そうなんだ。で今年も20作っとったけど、足りんけまだ10ぐらいも作って、うんうん、あちこちまたこう、まあ、ばらまいてきた。じゃあ見込み的には何月までですかね、その分法で取れるのって。確実に取れるのはやっぱり5月5月まで、ね、まで、うん、6月はもうダメですか？ダメってことないけど、もう確率は悪くなる。あ、分法しないってことですね、あんまり。いや、分法してもね、うん、群れが怖いよ。あ、うん、それとか逃げてきたやつとかもおるし、それから、はい、周りにオスバチがいっぱいおらんとダメっちゃけ。オスバチとどれだけ交尾するかによって、うん、女王バチがいいか悪いか決まるけんね。オスバチも少ないのに、うん、群れが女王バチがこう飛んできても、うん、交尾する相手が少ないっていう。あと、うん、もう3月に分布したやつはもうね、うん、今ぐらいにもう1段以上増えとる。あ、そうなんですね、うん、で6月に分布してきて、うん、8月、9月でどれだけ大きくなるかって言ったら、そうならんやろ。あ、なるほど。そうそう、だけどもう取るならやっぱりもう3月、4月真夏で花少ないっすもんね。花少ないし、そうか、増えるもそんなに。まあ、今の時期だったら山の雑木の花とか、あの、まあ、ツツジとかもね、いっぱい花咲きますもんね。桜もあったし。そうだけど、まあ、5月の終わりぐらいまでが一番こう活発に動く。まあそうっすね。みんな日本ミツバチ獲得した人たちって、うん、なんか自分だけの世界があって、うんうん、言いたくないところあるやろ。そうよね、自分が毎日向き合ってるもんやけんですね。そう、何かと言ったらなんか、うん、もう教えてくれんし。あ、みんながもう、うわそれ言われたらすごいですね、それやったら取れましたって言われるようにね、うんうんうん、いいなと思う。なるほど。あと何割いっぱいですか？もうないよ。あんまりこう全部言わせるね。てか全部口ではね、こんな間に合わんすよね、こんな時間じゃね。そうそう、もう何十奥深いよ。10年以上の経験のあれで言えるけんですね。そ
そうですよね。奥が深いですよね。でもなんかだんだん慣れてきたらね、うん、ニホンミツバチのおる場所とか、うん、あここならこういうところに置けば来るなっていうのは分かってくる。そう、それその第6弾がやっぱ一番やね。ああ、なんとなくそれは言ってることは分かるから、うん、何でもそうです、仕事でも何でもそう、うん、どうぞ、ありがとうございました。